旦那が私の兄にしたドキュン。高卒で、公務員の旦那が気に入らないようで、この間、二人で実家に遊びに行った時のこと。兄、公務員なんて偉そうに言ったって、お前の仕事は人殺しだろう？まあ、高卒にはお似合いだけどな。言った瞬間、現役自衛官の旦那に張り飛ばされて、お空を飛んでった。旦那は、驚いている私や両親に向かって、深々と頭を下げた後、手を挙げるなんて最低なことをしたが、自分が誇りを持ってやっている仕事を馬鹿にされて、ついカッとなってしまった。どうか許してほしい。と言ってきた。母は微妙な顔していたが、真面目人間の父は、よくぞやったと褒めていた。それ以来、兄は旦那に絡んでくることは、なくなったので、私的にも良しとする。暴力系のドキュンで、ごめんなさい。我が兄は、現在ここ2ヶ月ほど無職中。大学卒業後、一応 A ランク台、ちょっと働いては、転職を繰り返す30歳過ぎ。MBA とかとると言って、いきなり会社辞めてアメリカに行くような人。結局取らずに、ただの短期語学留学。やっぱり、旦那の職業としてはまずいですよね。気をつけます。ただ訴えるとかはないとは思いますけど。旦那が兄をひっぱたくのを見て、すぐに、このスレ向きだと考えてしまった私が、一番ドキュンですね。ついに、というか、先日、私の妊娠が分かった。というわけで、私両親、旦那両親を我が家に呼んで、報告会を兼ねて食事に招いた。呼んでもいなかったけど、兄もついでに来てしまった。お互いに初孫ということで、盛り上がっている親連中をよそに、何かブツブツ言い始めた兄。兄、低学歴が何人の妹をはらませてんだよ。大体、低学歴同士、私は専門卒の子供なんて、将来たかが知れてんだよ。せめて生まれてくる子供ぐらいは大卒にしないとな。なんなら、俺が勉強見てやろうか？などと、酔っ払いのたわごとを言い出しやがった。私両親は顔が真っ赤。旦那両親は口あんぐり。何言ってんだ、この野郎。と、私が怒鳴ろうとした瞬間、旦那が立ち上がって、兄の耳をつまみ上げながら。旦那、いい加減にしとけよ、このニート。てめえの妹や親が喜んでんのがわからねえのかよ。また、くだらないたわごとを、俺たちの前で言ったら、次は容赦しねえぞ、おい。以前、旦那に暴言を吐いて、張り飛ばされたことを思い出した兄は、その日、非常におとなしくなりましたとさ。そんな私は、以前書き込んだ自衛官の嫁。